こんばんは、ホームレスです。ついにですね、マフラーをつけなきゃいけないね、季節になってきましたね。もう最近ね、ずっと寒かったんでね、なんとかしてね、温めなきゃいけないっていうことでね、ついにね、マフラーをつけるようになりましたね。ただね、これからはね、もっともっとね、寒くなっていくんでね、ほんと、寒さとの戦いというかね、戦いですね。別に勝ち負けではないですけど、やっぱりその健康に気を使ってね、寒さとね、戦っていかなきゃいけないですよね。とりあえずね、マフラーしてね、今ね、暖を取ってるんでね、これからもね、元気よくホームレス続けたいと思います。アディオース。何をしよう、小さな子供たちのために。何をしよう、未来の子供たちのために。何を